ハロー、桜橋庵です。ラブアルティス実況プレイ始めてまいります。寝る、おやすみなさい。さてさて、カイオスタック溜まっていたっけ。お、なんです。おはようございます。はあ、なんだよ、顔見てため息つって感じ悪いぞ。ついてますよ、寝癖。お、あ、そうか。かっこ悪。ほっとけ。それじゃね。ちょっとイベント変わりますね、これで。体育館で体育ですよ。いいんじゃない、いいんじゃない。ちょっと待ってな。会話に関しては大丈夫だったっけ。ほう、何が知りたいですか。ああ、そうかそうか。会話貯めておかないとな。じゃあ体育館行きましょうか。よし、これで行こう。やっほー。ちょっとね、前回のパートから時間ちょっと空いてしまったんでね、まあまあ楽しんでいきましょうか。じゃあまずは勉強について。苦手な教科は何だ。苦手っていうか嫌いなのは数学です。なんかそういえば国語が好きって言ってたもんな。ほんと無駄なことを覚えさせられてるなって感じ。それを言ったら古文だってそうだよね。うん、無駄なことを覚えさせられてるなって思うぞ、俺からすれば。さてさて、次どの話題行こうかな。そうですね、まあ、展開的にはこっちの方がいいか。風呂に入って最初に洗うとこってどこだ。なんかマニアックなこと聞きますね。髪ですね。癖っ気なんで洗うの大変なんですよ。気持ちはわかる。自分も癖毛なんでね、頭は念入りに洗っていた。まめにトリートメントしないとすぐ絡まっちゃうし。わかるな、自分も男子だけどよくやってたトリートメント。この時ばかりは綺麗なストレートの子が羨ましくなりますね。高校生だったらな、宿毛矯正するにもちょっとお金が足りんだろうからな。宿毛矯正したらだいぶ世界変わりますよ、本当に。まあまあ大学生とかになったらバイトしてお金貯めつつやってみたらいいと思いますけど。ということで褒めていきましょうか。これニーソックス似合ってるな。ありがとう。足が細く見えるし絶対領域はできるし、いいことずくめですよ。絶対領域、響きがいいですよね。足太くはないだろう。さらに引き締めておいて悪いことは何にもないんですよ。そうか、まあそういうことにしておきましょうか。まあまあね、もうね、このラッキーに関してはやる必要はもうないので、他の話題に行きましょうか。プライベートについて。手にしようかな、でもどうしよう。恋愛について。恋って何色だと思う？おお、急に哲学チックな質問が来ましたね。真っ白。え？まだ白紙ってこと。ああ、そういうこと？あなたがってことか。そうか、そうか。じゃあ、プライベートについて。高村さんとは親しくないのか？体育館でよく会うし、仲はいい方ですよ。ファッションとか、共通の話題もありますし。ただ、油断すると、こっちが引き立て役になるのがね。なんか気にしてましたもんね、前のパートで。あのお嬢様は、手ごわい。ね。お、そもそも中の人からしてすごい天然な人ですからね、あれ。あのマジカルユミナの動画見てたらわかるんですけど。ストーリーイベントとフリーイベントが発生してますよ。ということでまずはフリーイベントから見ていきましょうか。どんな写真撮るんだろう。お、家庭科室からいい香りが。窓からちょっと覗いて、あ、シャッターチャンス。何撮る気。ああ、ユミナ。こちらがプロ見たく盛り付けられない。アイドルにふさわしい盛り付けを。アイドルにふさわしい。じゃん、せっかくのアルデンテが伸びちゃうよ。SNS 映えが必要なの。SNS 映えね。大変だね。アイドルっていうか、なんというかね。家庭科はユミナとクラスと一緒か。あ、そんだけか。じゃあとりあえずお話ししましょうか。これはまあとりあえず
これ二つ使って後頭部で話しかければ。リトルアップ、マジカルエンカウント。よーし、オッケー。さあさあ、残りの話題も全部埋めていきましょうか。まあ、今回の会話で、貯めようと思えば全部いけそうですね。なんかラッキー出ちゃったけど。さて、運動について。体育は全力出さないって言ってたのに、寝落ちするまでバスケを頑張るとか、極端なやつだな。やるからには限界まで。それが私です。体壊さんようにな。たかが体育で、限りある体力を使い切ったのは誤算でしたけどね。たまにはそういう計算外れのこともやっちゃうんだね。そうかそうか。まあ、頑張る女の子は好きですよ、私。上から目線で何言ってんだって感じですけど。そうさなぁ。じゃあ、学園生活について。まさか、実際にご発注を目の当たりにするなんて、思ってなかったですよ。俺だって、まさかご発注を売りさばくことになるとは思ってなかったって。次、ご発注するときは、洋菓子にしてくださいよね。そんなに気に入らなかったのか、アンパンが売れ残るのが。もう、ご発注はごめんだ。さてさて、どうしようか。まあ、埋めようと思えば埋まりますね、これ。行きましょうか、これで。アイドルが出てる番組って、いろいろ見てるのか？あんまり、どれも似たり寄ったりで、つまんないんですよね。まあ、私はとあるアイドルグループの番組がね、てかそのアイドルグループは家族大好きすぎて、強制的に見させられてるんですけどね、なんか、どれ見ても似たり寄ったりでつまんなくって、むしろ芸能人、ゲストで出てくる芸能人を目当てでやってるような、見てるようなもんでしたからね、あの時は。んじゃあ、勉強について見ていきますか。予習復習、ちゃんとやってるか？やってないですよ、そんなの。部屋で勉強なんか、テスト前だけで十分です。マジかよ、思い切ってるな。高校生は予習復習が肝心なんだぜ。じゃあ、あんま盛り上がらなかったし、趣味で。どんな動画をよく見てる？メジャーなアイドルの PV は必ず見ますよ。やっぱ参考になるんで。まあ、そりゃそうか。あとは、話題になってる動画を一通り。ジャンルは違っても知っておいて損はないですから。まあ、急上昇ページなんかはね、有名な YouTuber さんの動画ばっかりずらーっと並んでいるからな。だから、ジャンルごとにな、例えばゲームだとか音楽だとか、そういう風に見ていったらね。特に中座なんか、音楽とかあたり見ていったらいいと思うけど。という、どうでもいい会話を置いておいて。今回写真撮影どうしようかな。あー、なしか。これは、そうか、フリーイベントないのであれば、どうしようかな。寄り道するか、バイト行くか。どうしよう。寄り道ってなんかあったっけか。マジカルルーレットだったっけ？違うか。あ、違う。待って。そうじゃない。確かデートに関する場所ってどっか、なかったっけ？なんかで調べれたはずなんだけど、どうだったっけ？時間割だったっけ？違うな。まあ、いいわ、寄り道しときましょうか。多分、まだ行ってないとこのあったんじゃなかったっけ？あ、間違えた。ごめんなさいね。これ、プレステ5だったことすっかり忘れてました。はい、こうですね。エンカウント、リトルアップ、マジカルエンカウント。やっぱり罰が決定で丸がキャンセルっていうのはね、慣れてきたつもりではいてもね、たまに間違えちゃいますね、やっぱ。はい、行きましょう。あ、中座。帰るとこか？そうですよ。それじゃあ、一緒に帰るか？それもいいですね。付き合ってあげますよ。やったね。さあ、アイドルとデート、アイドルとデート、あらんららんらら。ねえ、せっかくだし、どっか寄っていきませんか？さて、どこ行こうか、次は。プレミアフラッペと景観。あー、どうしよう。まあ、どっちでもいいわ。海の丘公園か。行きましょう。
海の丘公園はどうだ？ずいぶんロマンチックな場所を選びますね。景色いいし、撮影にいいんだよ。あ、そっか。いいですね。バッチリ撮ってくださいよ。シャッターチャンスってやつか、これは。よく行くんですか？海の丘公園へは。写真撮るようになってからな。あそこの夕焼け、綺麗だから。ですよね。私も好きですよ。あそこの夕日を見てると、スイッチが入っちゃうんですよね。スイッチ？ほら、ドラマのワンシーンみたいな感じじゃないですか。なんかね、物語感じて、その気になっちゃうですよ。スイッチっていうよりかは、カチンコって言った方がいいかな、それは。なんかざらしいな。何息切らしてんです？何て、穴が持ってきたら、こうなる。ならないですよ。あの程度で情けない。かあ、さすがダンス部、体力あるな。そっちがなさすぎなの。もっと運動した方がいいですよ。放課後走るとか。そうだな、リングフィットアドベンチャーとかフィットボクシングとかやりますわ、この実況終わったら。だよな。ほらほら、柵のそばへ行きますよ。はいはい。わあ、いいね。海も空も赤く染まって、世界が恋してるみたい。待って、クリスタと同じこと言ってない？ロマンチックな表現だな。どっかで聞いたことあるセリフだ。スイッチ入りましたから。さすが学園アイドルだな。俺なりにいい写真が撮れた気がする。サムネはもうこれで確定ですね。こうして中里海の丘公園で過ごした。よーしよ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 し。じゃあ次はフリーイベントをこなしつつプレミアムフラッピー行きましょうか。でも多分誰もいませんよね、これ。よし。さあ、グースかグースか。話題はもう溜まっているから、もうそろそろ。おはー。そういえば、おはーって初めて言ったな。フリーイベントが発生してます。うわー、1時間目に集中しちゃってんな。どっち行こう？こっちにしようか、まず。あれ、中澤珍しいな。朝一からこんなとこで何してんだ？そういうそっちこそ何してんです？俺は被写体を探してるからな。時間関係なくどこへでも行くよ。そっか、愚問でしたね。で、何してんだ？花に水をあげてたですよ。屋上は中庭より日差しが強いから早めに水をあげないと。園芸部でもないのにか？園芸部の許可は得てますよ。大助かりだって。みんながめでてる中庭の花じゃなく、ひっそりと咲く屋上の花をいたわる学園アイドル。中庭の花もいたわってあげなよ。絵になるでしょ。お前計算かよ。当たり前じゃん。無駄に水なんかあげないですよ。恐ろしいやつめ。花の命は短いから、私はそのことよく知ってるから、咲いてる間は精一杯綺麗に咲いてほしい。そんな学園アイドルのささやかな願いを演出ってわけ。それじゃあね。それは演出じゃなくて素直なお前の願いだろ。ったく。ストーリーイベントとフリーイベントが発生してますよ。もうあれだな、午前にすっかり集中しちゃってんな。じゃあ図書室行きましょうか。ん？あそこにいるのは。昼休みに勉強とは珍しいな。昼休みに勉強するならみんなが気づく場所でしっかりアピールしとかないとね。学園アイドルの鉄則です。なるほど、抜け目ねえな。ふん、当然です。
なんでメガネなんだよ。視力悪いのか？んなわけないでしょ。伊達メガネですよ。普段のアイドルらしい可愛さとのギャップを演出です。伊達メガネってアマゾンでも売ってますけど、思ったよりは高くないんですね。あれやっぱ本場のメガネは度が入ってるからあんな値段するんだなって思いながら。はいはい、どうもあんたには私の魅力が伝わらないですね。そうでもないぞ、頑張ってると思うし。俺が勉強見てやるよ。どれどれ。なになに、キラキラ瞬くよシャイニースター、いつも全力で動かしてって、なんだこれ。歌詞ですよ歌詞。ちょっと前に言いましたよね、オリジナルの曲を作ってるって。おま、勉強は振りだけでそんなことやってたのか。詞を書くのも現代文の勉強ですよ。ほら邪魔だから行った行った。なるほど、作詞してたわけか。たくファンだけじゃなく俺まで騙されたよ。そうか、オリジナルソング聴けたらいいですけどね。じゃあ次の時間に行って、ここだな。まあまあ別に使わなくてもいいけど、念のため使っときましょうか。エンカウントリトルアップ、マジカルエンカウント。さあプレミアムフラッピー行くぞ。よし、アロミーナアソーレローミーナアソーレローミーナー。さて、これだな。ブックカフェなんで何か飲まないか。あ、いいですね、のんびり涼みますか。あそこでいつも何飲んでんです。コーヒーとかアイスコーヒーとか、たまにカフェラテだな。それじゃああそこのナンバーワンメニューに気づいてないですね。ナンバーワン？なんだよそれ。着いたら教えてあげますよ、焦らない焦らない。あ、結構空いてる、ラッキー。買ってくるから待っててくださいよ。俺の分は？コーヒーでしょ、買ってきますよ。冷たいのでいいですよね。悪いな。おごりじゃないですよ、割り勘ですからね。まあ分かってるって。私はナンバーワンメニューを買ってくるから楽しみにしてて。つまり割り勘となると俺がこっち側が余分に払うってわけだよなこれ。また考えたなこいつも。ナンバーワンメニューか、あいつが押すんだからどんなのが想像つくか。おっと、ボート立ってたら毎日席が埋まっちゃったらめちゃくちゃ怒られちゃうぞ。お待たせー。ほらこれこれ、これがここのナンバーワンメニュー、プレミアム抹茶フラッペですよ。なんとなくそんな気がしてた。あー、そんなとこだな。なんですかその薄い反応。いや、お前って和菓子が好きで抹茶が好きだからな、なんとなく想像ついたっていうか。たとえそうでもちゃんと驚いて見せるのが男子の優しさってもんでしょ。すごい、中座ってそういう見た目なのに不思議って。声か。抹茶だったのか、すげえうまそう。わざとらしい。どうしよってんだよ、たく。この抹茶フラッペは上質な抹茶を使ってるから味も香りも最高なんですよね。スタバって結構素材にこだわってる感じありますからね。あ、やっぱそういうところで飲むフラッペってなかなか味がしっかりしてていいんですよね。俺のはコーヒーフラッペか、こんなのあったんだな。コーヒーよく飲むって言うから選んだんだけど気に入らないですか。いや、俺は普通にダークモカチッププラペチーノであれば別にいいけど。いや、うまいよ。けど、そんな褒めるなら抹茶も気になるよな。じゃあ、一口飲みます？
いいのか？味見したいんでしょ？遠慮しなくていいですよ。じゃあ。どうです？うまい！甘さの中に爽やかな苦味があって、さすがナンバーワンって押すだけあるな。でしょ？抹茶好きの私が押すんだから間違いないです。で、シャッターチャンスは？あ、来た来た来た。幸せそう。いいね、その笑顔。こうして、中里ブックカフェで過ごした。よし。じゃあ、まあ、あとは、イベントをこなしつつ、ストーリーイベントだな。たたたたたん、たん、たん。フリーイベントが発生してますよ。反発ずらしてみました、さっきの。さあ、プールではどんな姿が見られるのやら。あ、中さん、なんでこんなところでつく水なんだよ。教室に水泳帽を忘れたから取りに行くですよ。取りに行って、その格好でか。せめてバスタオルを巻いておけば。もう着替えちゃいましたからね。もう一度制服着るのめんどくさいし。学園中の注目の的だぞ。そんなの望むとこじゃないですか。学園アイドルの水着姿っていう点では確かにいいかもしれんけれども、他のダンス部員がなんていうか。廊下を恥ずかしそうに小走りしながら、ぴゃー、水泳帽を忘れちゃったって触れ回ってやります。それを自分からやるってのはすごいな。よほどの度胸の持ち主というか。お前あざといな。今さら何言ってんです。どんな状況でもプラスに変えるのが私、トップ学園アイドルの臨機応変さですよ。一緒に行って撮っていいか。ダメに決まってんでしょ。カメラ従えてたらいかにも仕込みじゃないですか。まあそりゃそうだけど。今回はカメラはお呼びなし。じゃね。後ろ姿だけでもカシャリとね。あのタフさに頭間違えた。あのタフさには図が下がるよ。本当にやったのね。早速始まったか。お、あの学園アドルが水着忘れちゃったって言ってるぞ。水泳帽が忘れちゃったって、すっげえレアなシーンだぜみたいな感じでセリフが入ると思ったんだけど、誰も話していなかった。まあいいわ。さてさて、よし、誰もいないな。中田のサイト用に誰もいないステージを。もっとステージスレスレで。ほら、これあげるですよ。うわぁ、冷た。驚きすぎ。中澤、お前か。見えそうだぞ。大丈夫か。しかし誰もいないステージ取ってどうすんです。どうすんですって、あんたのためにいろいろやってたな。サイトの素材として使うんだよ。文章の後ろとかに置くといいだろ。おう、うんうん、いい、やるじゃん。けどもうあらかた取ったし。シャッターチャンスだ。うっふー。ですからね。ほうほうほう。関心を掴むようになったじゃん。ほうほうほう。パンツは取らないでくださいよ。取れなかった。その字止めいいね。お前は何しに来たんだよ。昼休みの練習はテニスコートだろ。今日はステージを掃除しようと思って、モップでピッカピカに磨き上げますよ。こんな時間になんで。お前のクラスが掃除担当なのか。違いますよ。掃除担当がどこのクラスかなんて知んないけど、ステージは掃除が行き届いてないんですよ。床は綺麗になってるんだけど。ああ、見過ごしがちだもんな、舞台の上って。みんな普段使ってないからステージの掃除は適当だろうな。そういうこと。だから普段お世話になってる私が磨こうってわけです。ステ
ージは綺麗になるし、もしファンの子が見たら好感度アップ間違いなしだし、一石二鳥です。なるほど、ウィンク可愛らしいけど腹黒い。人気アップのためなら努力は惜しまないんでね。手伝ってやろうか。はぁ、何言ってんの。一人でやるからいいんじゃん。あんたと一緒にやってたらファンのテンションかえって下がるっての。そういうもんかね。さあ、分かったら出てった出てった。おコーラサンキューな。いいってこと。この間のサンドイッチのお返しです。ああ、そういえばあったな。なんかこの間のゴミ拾いといい、腹黒いこと言いながら結果的にいいことやってんだよな。計算高い女ってわけだな、まったく。校庭で体育ですよ。じゃあまあとりあえず放課後に行ってバイトしましょうか。ラッシュさー、チャイサーズに勝ったけんかっかー、けたったったったー。お、クリスト先輩。よ、久しぶり。バイトですか。そう、暇だし小遣い稼ぎだよ。そうなんですか。もっとも写真部に入ってからはそれなりにやることあるし、写真にバイトに大忙しだけどね。何か買い物。はい、ソーダが飲みたくなって。暑いからね、夏は炭酸だよな。そうですね。じゃあ選んできます。ごゆっくり。最近はカロリーゼロのソーダなんてありますからね。ただああいうの人工甘味料多いから飲みすぎにも注意なんですけどね。よし、もう誰もいないか。で、マジカルチェックで、あー、吸いましたね。オッケーオッケー。ほう、何が知りたいですか。レベルマックスだから話題にちゃんとやっていけばストーリーイベントまで行くそうですね。じゃあ寝ましょうか。ああ、びっくりした。そうかそうか、飛ばされるんだったの、これ確か。ああ、でもな、時間的にもあれだし、ちょっとアルバムの整理しておきましょうか。ストーリーイベントに関しては、またあ、次のパートでやっていきますね。そうそう、ああ、グラビア撮影な、あったあった。な、角度的に、これと、これは欲しいよな。となると、どれにしよう。これかな。で、これと、これと、あ、これは、どっちがいいかな、こっちとこっち。こっちにしようか。で、フラッペ。フラッペなー、これとこれと、あ、見てください、これ。すっげーなんか、すっげーなんか半開きになってやがる。こういう瞬間が撮れるのもリアルなんだよな、このゲームは。ねえ。まあいいわ。半開きになってやつは消しとくか。多分もう見ないだろうし、あんまり。これかな？オッケーオッケー。で、これは、あー、角度的にどうしようか。これがいいか。うん。オッケーオッケー。じゃあ、今回は、この写真で、締めましょうかね。はい。ということで、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価もよろしくお願いいたします。次回もお楽しみに。アディオス！見えそうで見えないな。